りもっとなっちゃうよ。あー、本当だ、勝ったー。マンズだったらちょっといいやみたいな感じ。面白くねー。え、え、日本違法。鍵縄持ってませんでした、はい、仮の、はい、ガチのやつ行きますよ。はい、よい、スタート。せーの。あー、いけるいける。あー、いけるわ。おーい、おーい、おとなすな。おとなすぎる。9秒です。イエーイ。泣くだろ、子供が。見てみろよ、びっくりドンキーの目にみたいになっちゃったじゃねえかよ。本当にね、裏側の人がね、罰ゲーム出すとね、マジでこいつ自分が罰ゲーム振りかからない時だけうんぬんかんなんて言われてもバチうざいんだよ、本当に。早押しといえば、あ、越後製菓。越後製菓。一週間鏡が近い。違う違う違う。おい、痛い痛い。ゾウキンスだ、ゾウキンスだ。餅のね、このうんちみたいなやつあるじゃないですか、うん、の上にみかんじゃないですか、うん、じゃなくて、もう俺らが餅としてみかんを一週間ここにっていう。なるほどね。どうでいきましょうよ、ね、なるほどね。なんでそれだったらちょっといいやみたいな感じになって変わんないよ。よくないよ、よくないよ。今ですね、ポーカーウェアのスタジオにですね、うん、清水さんがいる。はい、もう早速メンバーかけちゃおうかなっていうね。あれ、ちょっと待って、これ移動してるな。あれ、あれ、歳が違うな。あれ、歳が違うよ、河合くん。これ帰ってるね。あ、清水はうん、どうだ。あー、こいつコムタウンに寄り道してるぞ、帰りに。本当だ。別にいいだろう。どなたかで行きます。いや、まあいいっす、じゃあ。はい、大丈夫です。じゃあ、もう俺から行こう。行く。いや、それもおかしい。でも、おかしいって。もうまず、じゃあ、虫さんから行っていいよ。脱身者や。もう行きます、僕から。僕にこんだけ悩んだ人が何で自分がこれ出すかって思ったか気になる。これで意外とさ、すごくさ、次出す俺が一番嫌な。そしたらボコボコよ。僕の持ってきたものよりヘボかったら普通に恥ずかしくて死んじゃう。恥ずかしいよ、俺多分。まあ簡単に言うと、僕はこのネタを取ることができなかった人だと思ってもらえば。おーおーおーおお。今から先生になんで宿題やってないんだって怒られて、まあ言ってください。じゃあ一回先なんで宿題やってこなかったんだ。あの、頑張ったんですけど家に置いてきました。家に置いてきた。あるじゃないか、ここに。一旦見てもらっていいですか、先生。ちょっともうよくわかんないから見せてみろ。こちらです。おい、シーンみたいな。東海オンエアチャンネルをご覧の皆さん、ごきげんよう。東海オンエアの虫眼鏡です。今いくつか映像を見てもらったと思いますが、いや多分ね、これじゃないんですよね。もっと本当にいつ鳴るかわからないランダムな音に偶然当てはまるようにめっちゃチャレンジしましょうねっていうのが本筋な気がするんですけど、ちょっと僕本当に半年以上考えたんですけど、一個しか見つかんなくって、その一個にね、なんとかチャレンジしようとチャンスをね、ずっと伺っていたんですけれども、ちょっともうこれ以上みんなを待たせるのは忍びないなということで、今見せた映像はね、もちろん編集なしでやったんですけど、ここから先はあの編集でやらせてもらいます。ちょっと僕の脳みそではね、今から編集でお見せする音ハメ以上の音ハメを思いつくことができなくて、編集ありで音ハメだったら音ハメじゃん。やってこなくて何を見る。いや、本当に申し訳ございません。私はこれやりたかったハメ選手権は、あ、理想リタイアさせていただきます。申し訳ございません。リタイア出してたけど、今これがやりたかった。理想やりたかった。おぉ、いや何、30過ぎるとさ、もういわゆるアイスクリームっていうの、あのバニラ味みたいなやつ食えんくなるわけ。こういうさ、この氷菓子評価みたいな、まあ、っていうかもうガリガリ君が至高だよね。もう赤城乳業が最強。ほんと1日ね、7-8本は食っちゃうね。なんだ。あ、でもさすがにちょっと、あーあるじゃない。来てる来てる来てる。ちょっと待ってくこれ編集だもんね。編集です。これは編集。俺もう言うだけわかんない。編じゃないよ、ビンみたいな。いやー、申し訳ないございませんでした。いやいやいや、これこの人ずるいよ。この人完全にずるい。確かに俺はね、あのこれはって何が大事だ。普通に笑えることをしてきちゃってずるいよ。おもろかった、おもろかったらだ、分かってる。でもやってない。違う、バカじゃん。どういうこと。やってないのね。音ハメの動画なんだ。音ハメの動画で音ハメをやってくる。ここだ。で、音ハメのクオリティがここだ。音ハメのクオリティが低い、高い。面白い VTR は結局ここなんだ。違う、だからな、分かるか。だけどやってみてない。リメマロの顔見てもセットなセットなくなっちゃってるじゃん。ここのクオリティってさっき言ってたの、音ハメのね、ここな。ここでおもろくないぞ。いやいや、それは自分でこう編
編集しながら殺されたんだ。面白くねーじゃあやり直し、今から見る人どんな気持ちねーわ。面白くねー、どうしようと思いました。 YouTuber 服だけでもう誰か分かるんじゃねー。おー一人だけめちゃめちゃテンション今言ったんですよ。乗っかるなら乗っかってくださいよ。ほほう、シャルだけだ。ほう、え、なんか右見たことある気がする。そうなんだよね。このジャケット覚えてんだよな。なんだろう、このジャケット見たことある。あるあるある。これで勝負だ。早いって。なるほど、マジで分からん。誰、てつやくんがセットしたところで、じゃあヒント出しましょう。なんでだよ。僕もセットしたんで、ちょっとそれは次のターンまでもう。そう、2着送られてきてますけど、右の人と左の人、まるで同じ人が来てると思えないですよね。そう、そうなんですよ。よかった、セットしといて。いいこと書き直せる方が絶対良いだけど。いくぞ、よーし、じゃんけんぽい。はい、こいしょ。あ、終わりだ。あ、あ、危ない危ない、終わりなかった、危ない。あ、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 目が固まる、目が固まる、目が固まる。あ、水溜りどこだ、水溜りどこだ。お前、その水溜り状態で入ったら水溜りボンドになっちゃうよ。あ、ほんとだ、立った。こちらが茶色い船でございます。これ溶けた茶色か。ね、いや、わかる。これ溶けた茶色。これもこれはね、カニ味噌だと思う。カニ味噌だと思う。カニ味噌だ、言ってない。カニ味噌だ、俺は言ってないから。俺はずっとカニ味噌だと思う。なんと、こちらふんどしでサーフィンをしていきたいと思います。ああ、今回ネタ提供はエドワンです。なんでまたこれを。なんで、わい、ふんどしは最高。気づくない、誰も気づかない。アテンションプリーズ、アテンションプリーズ。 We are ふんどし、 We are always the ふんどし。え、え、違法、違法。これは違法じゃない。でもこれは絶対違法。これ違法、絶対違法。金玉を見えるだから。皆さん毎日される方多いかなと思うんですけど、排便の方、あ、言い方がね、調子どうですか。まあ、これからいや、どっちかというと便秘気味ですよね。今は、そうだね、ちょっと前も良かったんですけど。皆さんはいや、もう改便改便ですよ。はい、妥当なくらい、はい、うん、あ、じゃあ普通な排便生活を送ってるってことですよね。そうですね、普通です、普通だと思います、はい、その普通、本当に普通ですか。え、警鐘を鳴らしたいですね。普通でしょ、兵庫みたいなね。その背面、本当に普通ですか。それ、あの夏アジアのポスターで書いてください。これね、意外なことなんですけど、自分の背面はあまりにも普通だと思ってるんですよ。決まりきったルーティン、はい、今日はこんな背面をしてみようかなって人はいないんですよ。まあ、ないよね、確かに。全員が同じ影でこう動いて同じように動いてるから、そうじゃないでしょ。いやー、どうだろう、まあ、私違うかも、うん、それはないかもな。ずれると思いますよ、はいはいはい、確かに、だって見せてもらって勉強したことないもんね、うん、そう、はい、あの超絶プライベートゾーンでの行いを今回はもう紐解いて、皆さんの排便ルーティン、排便所作、お見せしましょう。え、おう、なんで。あー、来た。ちゃんとすごい、ちゃんとウォシュレットまで設置してくれて。誰から言いますか。所作、まあでも量はうんこしないんで。するよ、普通のうんこするよ。脳所作ってことか。そう、あ、僕うんこしないんですよって人がいたら帰る。そのブランディングは無理あるだろう。じゃあ、りょうさん、はい、出してうんちをするのか。で、うんちしないんで。します。はい、うんちしました。あ、はい、した、ブリブリ。で、一回先に拭きます。あ、あ、直線タイム。わぁ、直線タイムだ。直線タイムだ。あー、後ろから。あ、後ろから。ここで、ここでウォシュレット。これはちょっと、ねえ、これちぎりまで、ちぎり畳やばい。これフレンチやん。ね、ナッキーな、ナッキーな、直近で連絡取って YouTuber はトーマトランジスタが今朝誕生日おめでとうって送ってきましたね。トランジスタどこだっけ。東京じゃない。かけてみます。はい。俺らからの電話怖いだろうな。やだよな、だってそうだ。あ、お誕生日おめでとう。ありがとう。撮影中です。もう撮影なんだ。やっぱ嫌なやっぱするな。トラウマになってるんだよ。簡単なお願いなんですけど、今からチーム分けをする時の掛け声を教えてほしいです。ああ、それはもう全然できる、全然できる。お願いします。いく、はい、せーの、グッドバーで別れましょう。おー、でもシンプル。あ、でもギリ仲良くなれそうだね。まだ受け止めれるわ。え、